こんにちは。チベットディストリクトではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はインドのチベット支援団体による居住祈願法要にご臨席になりました。中央チベット政権はダラムサラで第67回チベット民族放棄記念日を祝いました。特別国際チベット支援団体会議が閉幕し、ダラムサラ宣言を採択しました。第8回全インドチベット支援団体会議がダラムサラで開催されました。文部大臣がチベット児童教育福祉基金第57回理事会を主導しました。オーストラリア議会はチベットにおける中国の弾圧政策を非難し、ダライラマ法14世の転生に関する干渉を協議しました。スリランキ代表はスコットランド議会の内政の時間で演説しました。チベット事務所ブリュッセルは第3回若手人材交流会を開催しました。今週も慈悲の年を祝う各地のイベントを報告します。ダライラマ法の90歳の誕生日を祝してインド各州からの人々が初めて法の居住祈願を行いました。今週水曜日、全インドチベット支援団体の400人以上のメンバーがダライラマ法に居住祈願法要を捧げて敬意を表し、世界平和、慈悲、そしてインド古代の精神的な遺産の促進に生涯を捧げてこられた献身を称え、慈悲の宝石を意味するカルナラトナを法に贈呈しました。式典ではまた、アルナチャルプラディッシュ州とタミルナルドゥ州の伝統的な民族舞踊も披露され、文化的な見どころとなりました。今週火曜日、世界各地のチベット人及びチベット支援者は、チベット民族放棄67周年を迎え、追悼しました。中央チベット政権はダラムサラのウトラカン本土の中庭で記念式典を開催しました。式典では命を捧げた人々を追悼するとともに、チベット人の自由と正義のための戦いが今後も続くことを改めて表明しました。記念式典の主賓には、元欧州議会議長のハンス・ゲルト・パテリン教授、チェコ上院副議長のイジェ・オベル・バルツァ議員、ドイツ連邦議会国務長官のミヒエル・ブランド氏らが主賓として出席しました。また、全米民主主義基金のブライアン・ジョセフ副会長、著名なオーストラリア人ジャーナリストのチェン・レイ氏、インドのチベット問題コアグループ全国調整役のリンチェンカント・クレメ氏、イタリアのアリチェ・パルマ氏、ドイツのビッピケ・ビンダ博士、ラトビアのユーリス・ビルムス氏、そしてイジェ・トゥクシェ上院議員をはじめとする多彩な来賓が参加しました。ペマシン主席大臣とチベット亡命議会のケンポスナムテンベル議長がそれぞれ内閣及びチベット亡命議会の公式声明を発表しました。各国からの来賓は演説の中でチベット人への連帯を表明するとともに、チベットの文化、宗教、そしてアイデンティティを守る重要性を強調しました。また、チベットにおける人権侵害について中国の責任を問うよう国際社会に呼びかけ、自由と正義を求めるチベット人の願いを支持するよう訴えました。その日の朝、ダライラマ法は第67回チベット民族放棄記念式典に出席するため訪れた各代表団と面会されました。代表団は翌日、中央チベット政権の本部を訪問し、指導部と会談しました。また、公式式典の後には、ドイツ、チェコ、ラトビアの議員及び元欧州議会議長が記者会見を行い、チベット問題及びチベット人の権利への継続的な支持を表明しました。さらに、世界各地のチベット人及びチベット支援者も平和行進、中国大使館前での平和的な抗議行動、集会などを通じてこの日を追悼しました。これらの行事は、インドのチベット人居住地をはじめ、ヨーロッパ、日本、オーストラリア、アメリカ、イギリスの主要都市で行われました。
特別国際チベット支援団体会議の参加者は、ダラムサラ宣言を採択し、自由と正義、そしてチベット独自の民族的アイデンティティの維持を求めるチベット人の戦いに連帯して立ち続けるという揺るぎない共同の決意を強く表明しました。この宣言は先週土曜日の記者会見で公表され、ダライラマ法14選が2025年7月2日に発表した転選に関する声明を支持するとともに、この問題に関する唯一の権限がガンディフォラン財団にあることを改めて確認しました。2026年3月7日から9日にかけてダラムサラで開催された特別国際チベット支援団体会議には、32カ国から100名を超えるチベット支援団体のメンバーが集結しました。開会式ではペンバシン主席大臣がチベット問題への認識を高め、チベット人の権利と願いを訴える上で、世界各地のチベット支援団体が果たしてきた重要な役割を強調しました。また、世界各地でチベット支援団体が拡大し続けているのは、ダライラマ法の生涯にわたる動力と道義的指導によるものであると述べました。著名なチベット支援者であるリチャード・ギア氏はチベットの戦いの根底にある普遍的価値を強調し、この運動は単なる政治的または文化的なものではなく、慈悲と人類共通の責任に基づく普遍的な取り組みでもあると語りました。また、リンチェンカンド・クレミ氏は、この国際会議を通じてチベット問題が有効的に解決されるまで、私たちはみんなチベットのために立ち続けるというメッセージを世界に発信し続けなければならないと強調しました。最終日には参加者は法への謁見の機会を与えられ、その後閉会式が行われました。閉会式ではドイツ連邦議会議員のミヒェル・ブランド氏とチェコ上院議員のイジェ・オベルファルツァイ氏が演説を行い、チベット人への連帯を改めて表明するとともに、チベット独自の文化、言語、アイデンティティを守る重要性を強調しました。組織委員長を務めたヌジルマ大臣は、この3日間の会議が中国チベット問題の解決とチベット人の願いを支援するための新たな世界的取り組みの始まりとなると述べました。また参加者に謝意を述べるとともに、中国チベット問題の平和的解決に向けて世界的な連帯とより強い国際協力をさらに強化することが重要であると強調しました。会議の3日間ではチベット内部の状況、中国によるチベットに関する誤った情報への対抗戦略、そして国際的なアドボカシー活動を強化する方法について議論が行われました。さらに各国にまたがるチベット支援団体間の連携と協力を強化するための道筋についても検討されました。この会議はチベット問題中核グループインドが主催し、中央チベット政権情報国際関係省の協力の下で開催されました。チベット問題中核グループインドは昨日ダラムサラで第8回全インドチベット支援団体会議を2日間にわたり開催し、インド各地のチベット支援団体から300人以上のメンバーが参加しました。開会式及び閉会式では中央チベット政権の指導者であるペンバツリン主席大臣、チベット亡命議会のケンポスナムテンベル議長、公安省のドマゲリ大臣、情報国際関係省のヌンジルマ大臣らが演説を行いました。これに加え、チベット問題中核グループインドの代表者及び地域の代表者、インドチベット友好協会の全国会長など、インドのチベット支援団体の指導者たちも出席しました。会議では、中国とチベットの紛争におけるインドの役割や、国内のチベット支援団体を強化するための戦略に焦点を当てた様々な討議が行われました。中央チベット政権文部省のタラムルマ・チャンガ大臣は、今週月曜日、チベット児童教育福祉基金の第57回理事会会議の議長を務めました。会議では、前回の理事会で採択された決議に関する進捗状況と成果についてメンバーによる検討が行われました。2026年3月10日、チベット民族放棄67周年を迎え、対中議会連盟、いわゆる IPEC の共同議長であるデボラ・オニール上院議員は、オーストラリア上院において、チベットに関する共同派決議を提出しました。この決議では、チベットにおける人権状況への国際的な懸念の高まりと、チベットの文化的、宗教的アイデンティティを保護する必要性が強調されました。また同様の決議は2026年3月5日にオーストラリア下院でもすでに可決されています。
この取り組みにより、2025年の IPEC ブリュッセルサミットにおいて、チベット問題に関する協調的な議会行動を進めることが全会一致で決定されて以来、IPEC ネットワークの中でチベットに関する議会決議を提出した最初の国がオーストラリアとなりました。放棄記念日を受け、オーストラリア連邦議会議員のディビッド・スミス氏は、議会内及び国会議事堂前で行われた集会の双方でチベット問題について演説を行い、1959年に自由のために立ち上がった人々、そして現在も基本的人権のために戦い続けている人々を追悼しました。また、カナダ下院ではカリン・バルディ氏議員がチベットの状況について懸念を表明し、チベットにおける植民地的寄宿制学校の制度の問題を指摘しました。さらに中央チベット政権の首席大臣としてペンバツリン氏が圧倒的多数で再選されたことに祝意を表しました。スリヤンキ代表は先週、スコットランド議会の本会議開始前に行われる内政の時間で演説を行いました。演説の中でヤンキ代表は、現代社会における慈悲の重要性を強調し、指導者たちに対して物質的発展と精神的、倫理的価値のバランスを取ることの大切さを呼びかけました。また、より平和で持続可能な未来を築くためには、慈悲、共感、そして相互理解が不可欠であると述べました。会議終了のうち、ヤンキ代表はスコットランド議会の議長、副議長、そして複数のスコットランド議会議員と面会しました。内政の時間は、議会の最初の議事項目であり、正式な議事が始まる前には、議員たちが短い瞑想や内政を行う時間として設けられています。その日の夕方には、ヤンキ代表はチベットのための超党派議員グループの最終会合でも演説を行いました。また別途、ロンドンのチベット事務所は、ウェストミニスター大学の学部生及び大学院生10人を招き、交流型のセッションを開催しました。ブリュッセルのチベット事務所は第3回ベルギー若者人材交流会を開催し、19人の若いチベット人が参加しました。この集まりは若者たちがつながり、意見を共有し、チベット問題に関する今後の人権擁護活動について議論するための場として設けられました。プログラムではまた、チベットテレビ制作のドキュメンタリー実現しなかった解放、チベットにおける70年の占領と抑圧の上映も行われました。この作品は中国によるチベット侵攻とその後チベット人が直面してきた困難を書き、参加者にチベット内部の現実についてより深い理解をもたらしました。一方、パリでは BTAC として知られるボランティアのチベット養護グループと Student for Free Tibet に所属する若いチベット人たちが集まり、チベット問題に関する今後の取り組みについて議論しました。超チベット政権の指導のもと、世界各地のチベット人はダライラマ法の90歳誕生日を記念する慈悲の年を祝い続けています。ダラムサラではチベット亡命議会が2026年3月5日、ダラムサラ国立大学で民主主義ダライラマ法からチベット人への贈り物と題した展示会を開催しました。展示ではダライラマ法の生涯にわたる貢献とチベット民主主義の発展の歩みが紹介され、200人以上の学生や教職員が訪れました。一方、ロンドンでは先週、イギリス下院でチベットの新年を祝うレセプションが開催されました。このイベントはチベットに関する超党派議員グループの議長であるクリス・ロー氏が主催し、チベット支援者やチベット人コミュニティのメンバーが出席しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。